70列車、新居浜発東京貨物ターミナル駅、機関車は EF210 の344号機です。1096列車、名古屋貨物ターミナル発札幌貨物ターミナル駅、機関車は EF210 の152号機です。特急サンライズ瀬戸出雲東京行きです。66列車、東福山発東京貨物ターミナル駅、機関車は EF210 の159号機です。3083列車、百済貨物ターミナル発札幌貨物ターミナル駅、機関車は EF210 の138号機です。3059列車、陸前三王発吹田貨物ターミナル駅、機関車は EF210 の317号機です。え？